もう邪魔。だって24枚食いしていい。え、マジでやばっ。いただきます。なんか燃え上がってる。どうみし、ことね、まほ、私たちはチェゴでーす。はい、というわけで本日はまほちゃんの持ち込み企画でーす。今日は何やるんですか。今日は、はい、好きなものなら無限に食べれるんじゃね対決。好きなものを無限に食べよう。ただただそれだけです。負けたら何かとかは、負けたら何かとかは、はい、まだ決めてない。え、じゃああるの？え、わかんない。この後、はい、一緒に決めていきましょう。はい、わかりました。はい、じゃあそれでは、レッツチェックオー！じゃじゃーん！イエーイ！はい、はい、マホの大大大好きな食べ物は、かば焼きさんです。かば焼きさんはですね、生まれてから今まで24年間ずっと長年愛してきて食べ続けてきた食べ物でございます。あれ、一時期飽きたっていう声を聞いたことあるような気がするんだけど。いや、飽きたけどやっぱりね、原点に戻るのよ。やっぱり大好きだなって思いました。ことねは？私は韓国海苔でーす。やばやばだけど大丈夫。いや、そっちも結構やばいよ。確かに。お互い様。お互い様、はい。いや、これはね、もう韓国海苔は私大好きで、うん、いつもいっぱい食べてるんですけど、足りないのよ、韓国海苔って。あ、わかる。そう。薄いしね。そうそうそう、すぐ終わっちゃうの。だから今日は韓国海苔なら永遠と食べれるんじゃないかと思って用意してきました。こちらのルールは、無限に食べ続けてリタイアするまでとなっております。シンプルで、最後にゴミの数を数えて、うん、どっちが多かったかという対決のゲームでございます。おー、いいね、いいね。はい、早速食べていきましょう。よっしゃ。はい、ちなみにマホはかば焼きさん1個、うん、で、私はこれ、海苔のこれを1個、うん、っていう風に換算します。これ海苔は何枚ですか。これね、8枚入り。8枚入り、そうなんだ、結構、うん、8枚入り言って1個っていう風に数えます。はい、はい、食べましょうか。うん、最初は一緒にね、パクリですよ。 OK、 せーの、リリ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 。わー、美味しそ う食べたい。ちなみにお昼ご飯とか朝ご飯とか何も食べないで。食べてない。来ましたよね。うん、もちろんもちろんもちろん。はい、それではいただきます。でもこれはね、スピード勝負だから、大食いって。うん、幸せ。うん、日常的に言うと、うん、普段セブンイレブンとかでかば焼きさん10枚買いして食べることが多いんですよ。うん、わかるわかる。うん、もうこんなね、大量に買ったことないから、うん、夢叶っちゃいました。大人みたいね。ちなみに私も結構ドンキとかで、うん、筒状のやつを、うん、そう、筒状の海苔をよく食べてる。うん、味のり。はい、1枚完食。うん、はい、うん、うん、早っ。うん、あ、ね、モホの難点はね、うん、歯が痛くなる、これ絶対。あ、確かに、うん、口引きちぎってるもんね。引きちぎってガリガリ噛んで、顎が疲れる、絶対。もう顎関節症なんですよ。うん、顎がガガガガガガってなっちゃう。お、いい勝負ですよ。いいね、スピード感いいよ。スピード感いいよ。ちなみにマックスはお互い250です。うん、かもはん、うん、ちょうど緑と赤みたいな感じでね。フレンからに分かれてる。これ超たまたまです。ちなみにかば焼きさん、ふにゃふにゃ派、パリッパリ派、いるじゃん。うん、マホはちなみにパリッパリ派なんですけど。同じ。同じ。うん、パリッパリ、めっちゃ美味しいよね。美味しい。し、楽。で、わかる。むしろこうやって食べたいもん。だってもうコンビニでいつも選ぶときに、うん、パリパリどれ、パリパリどれ。え？パリパリを探す。わかるの？わかるわかる。こうやってちょっと触った感じで。あ、これふにゃだな、ふにゃだな、みたいな。今のところどうだった？全部ふにゃ。うん、全部ふにゃ。これさ、うん、はるかだったら何にしてると思う？ね、確かに。だってさ、寿司はさ、さすがに無理じゃん。無理無理無理。はるかってあんまお菓子食べてるイメージないよね。コンペイト。あー、でもコンペイトと割に合わないじゃん。確かに。コアクトを食べてる姿は、たまに見る。って考えたら、はるかって甘いものが好きなのかな？うん、こっち寄りじゃなくて、あっち寄りの世界だと思う。
確かに ASMR 好きだしね。うん、そうでこっちは多分おじさん系なのよ。分類で言うと。で、はるかは多分甘いものが好きなんじゃないかな。うん、で、水は OK だよ。うん、全然 OK だよ。全然 OK だけど、膨れるよ、お腹が。でも、ベロがずっとさ、ずっとかば焼きなの。ああ。え、じゃあ、かば焼きさんなしってなったら何にする？須田子さん系なし、全部。無限に食べれるか。もうさ、ナムル好きなんだよね。あー。ナムルなーとか思ったけど。いやー、ナムルもいいね。ナムルいいよね。もやしとか。ナムルとかめっちゃ食べれちゃう。確かに。もやし食べれる、ね、絶対食べれると思う。何グラム食べれるかやってみたい。うん、エリンギ、エリンギ、エリ、なんだっけ、えのき、えのき。あー、えのき。味付ければ。うん。うん、えのきも結構好きでいけるんだよな。確かに、もういける。えのきともやし採血やりたい。うん、だんだんね。あ、もうだったらえのきがいい。ええー、ちょ、もえのきがいい。やばい。うん。痛い、両サイド。え、なんか切れてるかも。えなんか、ちょっと切れてる痛さ。まあ、こうなることは予想してましたよ。うん、予想はしてたけど、早い段階が。さすがに早い。うん。まあ、もうプロってきた、食べるの。ベロでグルって割って、グルって。うちはベロで巻いてる。下使いや、もう私。10はいってるじゃん、うん、多分今10か、ね、意外とペース遅いじゃん、うん、でも気持ち的にはまだまだいける、うん、確かになんかさまださ膨れてるまではいかなくない、うん、もはや作業みたいなさ感覚になってきた派遣の場合だよ海苔でいったら250でしょ、うん、いい子これ8枚だよね5、8、10、2、8、16え1、10、2000 枚数で言ったらうち2000枚食べることになる。死なないかな死ぬ。怖い。もう邪魔。やばい、大嫌いになりそう。こんなに24年間もさ、食べてきたのにさ、こんなことで嫌いになりたくないんだよ。早くない嫌いなの。お前、ふにゃふにゃなの多いねん。琴音が一番好きな、うん、このシリーズどれだか当てます。わさびさん。惜しい。焼肉さん。うわ、全然違う。え？須田子さんか。そう。あ、須田子さんなんだ。うん、わさびさん、あれさ、うん、ちょっと辛すぎる。なんか、辛い。ちょっと待って。本当にわさびさんになってる。だってさ、なんか、のし梅くんっていう人もいるじゃん。え、そうなの？いるよ。わさびのり太郎。わさびのり太郎です。わさびのりお好み焼きさん太郎知ってる？うん。え、やばいよ、これめっちゃうまい。めっちゃ知ってるやん、魔法。さすが。大好きなの、このシリーズ。あれはビッグカツは。あ、ビッグカツはね。あれは違う？うん、嫌い。え、わかる。ちょっと、こう言っちゃあれかもしんないけどさ。うん、なんか、ただの濡れたカツみたいな。ペラペラの。わかった。一気食いする。おー、そうしな。10枚食い。確かに、うちも何枚重ねて食べれるかよ、うん。ね。だって24枚食いしていい。え、マジでやばっ！いただきまーす。あ、全然やる。マジでよ、うん。うわ、美味しそう。こちら10枚のかば焼きさんでございまーす。これ絶対食べれないっしょ、一気に。うん、諦めるわ。一回行ってみてよ。え、全部？うん。10枚せっかく乗せた。マジで？まず重ねるのもね、トランプに見えてきた。絶対食べない。そういうクッキーに見えてきた。確かに。なんかミルフィーユのクッキー。噛めない。なんか嫌になってきた。やばい。どうしよう。あ、そんなんじゃん、もう。かば焼きさんだけでお腹いっぱいな気持ちってどんな気持ちなの？なんか燃え上がってる。なんかさ、音楽とか流せば気分変わるかな。森の静かな感じの。フリ音源ないかな。あ、絶対変わる、森は。え、だよね。うん。
なんかさ、水の流れる音をさ、スピーカーで聞くと、何？流れる音をスピーカーで聞くと、トイレ流れてるようにしか聞こえないね。じゃあちょっと雨の音とか言ってみる。ああ確かに。雨の音結構好きなんだよね。うん、ああ。うんうんなんか食欲が湧かない。わかるわ。わかる。カフェ。確かにカフェにいるような、うん、ボサノバ的な BGM ならいいんじゃない。リラックスカフェジャズ。うん、え？めっちゃよくね？うん。めっちゃいいわ。ちょっとなんか優雅な気分になれる。わかる。おはようございます。いいけど食べるの遅くなるね。じゃあ食欲が湧く画像とか気持ち悪い。せめて、うん、本当にせめて50枚以上は行きたい、うん、じゃない。全然でも余裕だと思う、うん、ペースで、うん、もっとペース上げないといけないけど、うん、ここにさスタバとかあったらよくない。スタバが大事。え、ウーバーする。え、飲み物だよね。あの、なんか、フラペチーノとかはなしにして。じゃあ。え、多分それだけでだいぶ違うと思うんだよね。どう？限界来たら頼む。うん。もうちょっと頑張ってあげる。もうちょいね。うん。せめてマホは限界に近いよ。マホはね。もう頼みたい感じ？あ、あと、うん、いや、10枚いけるか？あと10枚食べたら頼む。オッケー、そうしよう。え、蒲焼さん食べすぎたら視界がぼやけるとかそういうのあるのかな？そういうのあんのかな。なんかぼやけてきた。なんかぼやけてきたんだけど。一応さ、うん、資料調べる。あ、食べています。うん。え、マジあんのかな。絶対あるでしょ。1個の部屋の。え、チェッシュ料っていうの。うん。怖い、この漢字3文字。え、チェッシュ料。なんかさ、その枚数までは書いてなくない？だからさ、こっちはさ、枚数が知りたいのにさ、うん、大量に食べない限りその心配はありません。こっちは今大量に食べようとしてるの。ね、めっちゃ嫌なことしか書いてない。最悪。塩分がたくさん入っているので、むくみやすい体になる。最悪。しかもうちはさ、うん、腸の負担になり消化不良が続く。便秘になる。ね、最悪。ね、どんどん食欲なくなるやん、こんなの見たら。緊急事態。私、お腹が痛い。大丈夫？無理しない方がいいよ。いや、本当にそうなんだけどさ、悔しい気持ちもあるね。全然31枚しか食べてない。あら、スタバ行っちゃうか。ちょっと、気分転換したい。行くか、スタバっちゃん。いや、飲み物系だったら何でもあるにしよう。うん。だからワンチャンフラペチーノもあり。スタバだったら抹茶かな。スターバックスラテと抹茶フラペチーノのベンティサイズ、うん、はい、頼みます。はい、ということで、はい、スタバが届きました。届きます。単行本、せーの、ケーピー。よし、これで復活する。え、待って、怖い、何？怖い方復活した、一口で。え、マジ？え、マジ。え、視界が広がったんだけど。お腹痛い。やばいよ。感動するよ。うま。視界広がった？広がりはしない。でも超うまい。うま。女神様に見える、本当に。女神様だもん。本当に女神様だ、これ。復活した。うん。ダメでそう。ちなみに、多分私あと10で50いくか。あ、なんか？うん。ちょっと待って、海苔見ると。海苔見ると、ちょっと一口飲まないと。どう？かば焼きは。スタバ飲んでからのかば焼きは。うん。あれ微妙？うん。なんか一緒？
口に入れた瞬間元に戻っちゃう。わかる？え、交換作戦出る。え、出る？やっちゃう？確かに。もしかしたら変わるかもしれない気が。え、まず最高。いや、これはまだありとしましょう。うん、もうね、スタバ行っちゃったら。そうだね、幅広がる。結構この時待ってたかも。わかる。えー、マジでいいんすか。マホは噛み締めて1枚ずつ食べることにするよ。いくよ、うん、せーの、いただきます。いくよ。うわっ、うまい。めっちゃうまい。わ、これ、視界広がった。マホ今今広がった。スタバじゃ広がらなかった。はい。待って、予想以上にしなしなだわ。え、ほ？かば焼き。でも海苔うまいけどさ、かば焼きさんの味強くてさ、すぐ持ってかれる。口の中がかば焼きに。かば焼き海苔。かば焼き海苔しちゃう。かば焼きさんを海苔で巻く。うん。あ、なんかいいね。スシローに置いてほしい。かば焼き寿司。え、うまいうまいうまい。これ革命的な食べ物を開発したんじゃない。うまい。こんなの結構食べれる。うん、うん、うん、もう夢に出てきそう、この景色。マグロに見えてくるんじゃない。なんと気持ち悪い、気持ち悪い。琴音と真帆に見えてきた。え、これがめっちゃ琴音に。一回ニュージーンズかけてテンション上げる。私あと2袋食べたら50いく。え、マジで？ちょっと50まで頑張る。ちなみにマホはもうギブです。えぇ、無理。これを口で運ぶことがもう拒否してる。これならまだ食べれるんだけど。45。うわぁ、 5倍の壁でか。ラスト1個。ね、無理しないで。もう別にいいよ、50枚達成しなきゃ。いや、50枚達成したい。だってさ、50枚8だよね。だって400。400枚食べたの。食べすぎだろ。俺400枚食べてる。あー、お腹痛い。50達成。すごい。50達成の全部で400枚食べました。あ、すごい。え、それでは私たち2人ともギブアップということで結果発表。45枚。50。うわー、ということで琴音選手の勝利。私負けた、うん、ということで罰ゲーム。そういえば考えてなかった。罰ゲーム全部持って帰る。嘘でしょ。結構ガチでやだ。これはどう？1ヶ月間。え、罪重っ。いや、多分違う、食べるとかじゃなくて。1ヶ月間、ツイッターの名前は、かば焼きさん太郎。罪重っ。1ヶ月間は長いか。長すぎる。1週間。私の罰ゲーム、動画が上がってからの1週間。名前。かば焼きさん太郎。あのさ、トップがもう。やだやだ。トップがもう寒い。やだやだやだ。それはちょっと。はい、というわけで以上となります。最後までご視聴ありがとうございました。この動画が良かったと思ったら高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。私たちより食べれるよっていう人も、お、チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。あと SNS もやっておりますので、ぜひフォローもお願いします。TikTok 切り抜きもお願いします。食べ過ぎはダメでしょ。以上、チェゴでした。バイバイ。